Konnichiwa. Watashi wa Ben Galbraith desu. It's a pleasure to be here and an honor to present to you. 本日ここにこうして来られて、皆様にプレゼンテーションできますことを非常に喜んでおります。Believe に、Google においてはテクノロジーの力というのが世界を住みやすくすると考えています。そして我々の創業当時から、これを信じているわけです。そして Google Search、世界中の情報を、構造化するということを行っているわけですね。そしてまた100万あるいは10億以上の方々にこれを使っていただけるようにする、そして Google の力によって Google マップによって地理的な情報をポケットに入れていただくことができるようになっています。これらのアプリケーション非常に複雑なものであるわけですけれども、将来に向けての機会というのはまだまだあると思っています。そしてこの機会、一つの企業あるいは一国が享受できるベネフィットを大きく超えたものが提供できると考えています。 Google のミッションとしては開発者の方たちに成功していただくということを目標にしています。みんなが連携をして初めてこのようなテクノロジーのポテンシャルを解き放つことができるかと思います。そして世界をいいところにできるわけですね。で、ちょうどいい話があると思うんですけれども、ヒロトの方からマシンラーニングの話がありました。マシンラーニングというのはテクノロジーの力として素晴らしい製品を次々生み出しています。マシンラーニング、機械学習、AI と言ったとき、笑われたんですね。でもこのマシンラーニングは AI と同じコンセプトです。例えば新幹線の写真を探す、あるいは膨大なフォトライブラリーの中からこれを探すことができるわけです。私個人としては、私の人生の中で子どもと過ごしたとても大事な時間を検索することができます。 Google フォトはその中に入っているオブジェクトを認識をして浮上させることができるわけです。そしてアルファ5もマシンラーニングを使っています。イーセドルとの対戦があったわけです。数ヶ月前行われました。そしてこのイセドルを任したわけです。そして Google X の力、 Google X の中で自動走行車が走っています。130万マイル走行を続けたということです。オープンソースのテクノロジーとして TensorFlow が紹介されました。そしてワールドワイドでこれを使っていただくことができます。このプロジェクト TensorFlow と呼ばれています。で、TensorFlow があればモデル、ドメイン固有のモデルを定義していくことができます。そしてそのモデルを使って非常に多くのデータを使ってパターンを見つけ出すことができるですわけです。そしてこのパターンによって将来への影響度というのを変えてくることができます。新しいデータセット、新しい一連の写真などを使っていくこともできます。写真の中に自動車のようなオブジェクトがあって何なのかということを認識できる、こういった新しいテクノロジーを無償で使っていくことができます。そしてまた Google クラウドプラットフォームのマシンラーニングの製品もあるわけなんです。 TensorFlow をクラウドの中で使い、もうすでにデータ用のインフラをすぐに使うことができるようになるわけです。ホスティングする必要はないわけです。そして我々が開発をしたモデルを使っていただくということもできるようにしています。非常にシンプルな API を使って膨大なデータをどう解析するか悩んでいただく必要はないわけです。これらの API を作っていただければいい。多くのインスタンスに対して一つの API で大丈夫です。 Google ビジョン、 Google クラウド、 Google スピーチ、 Google トランスレートについて全て一つの API です。マシンラーニングはこれほど簡単にできるところは他にないと思います。そして Google I.O. で発表したものといたしまして、 TPU、 TensorFlow Processing Unit があります。 TPU はカスタムビルドのハードウェアになります。非常に効率よくマシンラーニングのアプリケーションを実行していくことができます。そしてこれをすでに実動環境の中に入れています。そしてアルファ5でもこれが使われたわけなんです。 Google I.O. では Google クラウドプラットフォームで将来使っていただけるようにすると発表しています。そこのストーリーを考えてみますと、
デベロッパーの方々と非常にパートナーシップがうまくいくというふうに考えています。 Google だけができるようなイノベーションです。で、このようなテクノロジーを世界中のデベロッパーに無償で使っていただくことができるようになっています。で、何層ものスタックがあるわけです。そこでアプリケーションを作っていただくことができるわけです。そして今年 IO で発表した他の項目についてもご説明したいと思います。3つのカテゴリーに分けてお話をしたいと思います。まずウェブプラットフォームですね。そして Android のプラットフォームに関するもの、それからまた新しい Firebase と呼ばれるプラットフォームがあります。これはプロダクトといえばプロダクトなんですけれども、まずはウェブから始めたいと思います。世界の最も指揮たすなソフトウェアプラットフォームとしてウェブというのは長い間非常に重要な役割を我々全員のために果たしてくれました。 Google ではさらにこのウェブプラットフォームのを進化させ、そして我々にとって重要性レレバンスを維持できるようにコミットしています。でそのやり方は3通りあります。まず標準化機構、例えば W3C などとエンゲージしながら新しい重要なケイパビリティをブラウザーベンダー世界中で実現できるようなものをどんどんと標準規格化していくこと、それからそういった標準規格のベストな実装を我々のデスクトップ、そしてモバイル向けの Chrome ブラウザーで実現するということ、でそのためにその背後の Chrome の下のエンジンをオープンソースしました。またクロミアムというオープンソースの製品、その中にはブリンクというレンダリングエンジンもありますが、これは最も高度なクロームブラウザの一つです、一環です。また実はクロームについては重要な禁止塔がありました。これは Google IO 開かれた頃なんですけれども、10億人を超えるユーザーがクロームモバイルと毎月エンゲージしているという、つまり10億を超えたわけです。で世界がモバイル化する中で、私どもはクロームをさらに最適化してモバイルユーザー向けに最適化していきたいと思います。で過去1年間私どもは例えばパッシブアベントイベントリスナーなどのフィーチャーを実施しています。でこれが重要なのは、ウェブページをスクロールすると、そしてアプリケーションがイベントを JavaScript を通して受け取ると、その時 UI をブロックして、そしてスムーズではないレンダリング、例えばパッシブイベントのリスナーですと、イベントのリスナーは UI がスクロールしている間にそのイベントをリスンすることができるということが重要です。それからスクロールアンカリングもあります。ウェブページがいろんなところに飛ばないようにするわけですね。アセットがダイナミックな学習する間飛ばなくても済むわけです。またいろいろなフィーチャーを使って低速なネットワークを検知してそれに対応できます。それ以外にもさまざまなパフォーマンスの改善、性能改善をしました。 Chrome がきちんとモバイルデバイスで動作するよう我々かなり努力をしています。で昨年の終わりなんですけれども、もう一個アナウンスをしました。 AMP というオープンソースプロジェクトです。 Accelerated Mobile Pages です。 AMP、AMP というのは素晴らしくクールな製品です。これは各 TML、 JavaScript の TML で非常に高速にモバイルデバイス上でインプメントできるようなサブセットを作るんですね。で、アンプページというのは一切エクサルリソースのロードをするときにブロックをしないということ、それからページのリフローをページのローディングのときに起こさないと、起こさないという保証をするわけです。で、ちょっとデモしてみましょうか。アンプリンクでクリックすると非常にスピーディーにアンプページがローディングされます。で、他のページにスキップしますけれども、本当に瞬時に起動します。ローディングします。本当にすごい改善ですね。モバイルウェブ向けには、ウェブ向けには大きな改善です。で、オープンソースなプロジェクトなので、誰でもこのアンプを使っていただくことができます。プロプライターの部分は一切ない、先ほど言いましたけれども HTML、JavaScript のサブセットに過ぎないわけです。それからワードプレスが AMP をホスティングプラットフォーム向けに実は採用しています。モバイルのブログは自動的に AMP ページを生成します。そして最近では eBay もさらにある発表して、彼らも AMP をキャタゴリーページに実装したそうです。それ以外のサイト上のページにも AMP を実装したということです。これはとても面白い e コマースのユースケースです。アンプがどれだけ多様な形でこういったメリットが発揮できるかということを示しています。また Google ではアンプをさらに進めようとしています。その一つとして Google アンプキャッシュというものを作りました。これもちょっとクールなんですね。で、アンプページをいつでも全く制限なくキャッシングします。ユーザーは常にフレッシュな
AMP ページのキャッシュにいつでもアクセスできるということなんですね。それによって、まあ、さらにローディングが高速化されます。で、先ほどビデオでも示しましたけども、 AMP を Google サーチの中に埋め込みました。ユーザーが、つまりリンクが AMP リンクであるということを検知していうことができる、まあ、多分そのブラウザーのローディングが早いので、どんどんとAMPのページを使っていただけるようになると思います。で、HTML と JavaScript をさらにスリムダウンして高速化しようとしています。では一方では逆に新しい機能をウェブにも追加しているんです。標準化機関とか他のブラウザーベンダーなどとその面では協業しています。で、そういった能力で何がエネーブルされるんでしょうか。最新のケーパビリティですと、ウェブサイトを作る際に UI とデータをキャッシングできるようにします。つまりオープンデータ、データをオープンするとユーザーインターフェースをすぐにディスプレイして、そしてオンラインで作業できます。またマックラウンドノーティフィケーションなどをユーザーに、ユーザーが閉じている時にも表示できる、まあ、こういった規格を使いますと、さらにウェブサイトでそれも非常に高速な60フレームパーセックぐらいのアップデートができるような、まあ、これネイティブアプリケーションと同じくらいのスピードですが、そのようなものを作ることができます。そしてユーザーインターフェースをダイナミックにリサイズできます。ユーザーが電話あるいはタブレット、デスクトップ、どこであれリサイズできるということは、皆様が異なるエクスペリエンスをこういったデバイスで作らなくても済むという省力化ができるわけです。さらにアットホームスクリーンというフィーチャーがあります。で、これはユーザーがディスカバーが簡単になりました。いろいろなメニューをナビゲーションしなくても見つけることができるようになっています。私どもはこのような機能を全部総合すると大きな変化になると思います。ウェブサイトがこういったフィーチャーを使うと、モバイルのウェブサイト以上のものに感じる。私どもはこれをプログレッシブウェブアップと呼んでます。で、プログレッシブという名前をつけたのは、こういったフィーチャーというのはグレースフルに全ての機能が揃ってないブラウザーではディグレードできる。またユーザーがこういったアップとインタラクトする中でどんどんと改善していくわけです。で、こういったアプリケーションというのはネイティブアプリケーションのライバルとなると思ってプログレスと呼びました。 Google I/O 以降、私どもは、あ、ごめんなさい、デモビデオ忘れてましたね。あれエクスプレスです。プログレッシブウェブアップがすぐに瞬時にローンチ起動したのが分かります。で、 Google I/O 以降は Chrome にクレデンシャルマネジメント API をつけました。つまり一旦ユーザーがウェブアプリケーションにログインすると2つのことが起こるんですね。まず最初にクレデンシャルが自動的にリロードされます。そのサイト向けにですね、セッションがエクスパイアした後でもやってくれます。で、2つ目にこういったクレデンシャルをユーザーのデバイス間でシンディケーションできる。それからアプリケーションの間でもシンディケーションできるんです。ということはユーザーのログインの回数がずっと少なくなる。これは最新の Chrome バージョンに入ってます。そしてもう少しでウェブペイメントズ API、 これも統合化します。あと数ヶ月後です。ちょっとこの仕組みのビデオをご覧いただきたいと思うんですが、それをすることによって簡単な決済のソリューションをウェブアプリケーション内に持つことができます。バイという買うというボタンでクリックすると、ブラウザーが単純なペイメントインターフェースで、それもすでにユーザーがセーブしたペイメントメッセージを、まあ、サーチして、そして皆様のサイト、他のサイトでも使えるようになる。そうしますとウェブ上での e コマースの、まあ、摩擦を大きく減じることができると思います。で、以上が私どもが Google I/O で行ったウェブの発表のサンプルでした。ウェブは我々にとってとても重要です。ですからこういった最近の機能強化、とてもエキサイトしてます。まあ、これはまさにモバイルウェブに新しい息吹を吹き込むことになると思ってます。では次に Android です。Android がどれだけ成功したか、まあ、過大評価できないと思います。世界で最も成功にディプロイされたモバイルオペレーティングシステムです。 Google I/O では新しいフィーチャーとして Android Nougat という最新のリリースの説明をしました。で、ちょっと詳細を語るには数が多すぎるんですけれども、私の一番好きなものだけ新しいフィーチャーをご紹介します。まずマルチウィンドウサポートです。で、このシナリオでは例えばナチョを作るためのビデオを見ているとします。で、買い物リストを見て UI で別のウィンドウを開いて、あるいはそのウィンドウの中の別のアプリケーションを開いて、そしてダイナミックにウィンドウ間のサイズアロケーションを変えて2つのウィンドウを同時に表示することができる。で、これは多分タブレットだったらさらにうまく機能すると思います。素晴らしいユーザーインターフェースです。それからもう一つ、ノーティフィケーション、Android Nougat のノーティフィケーションも機能強化しました。ちょっとご説明しますね。ノーティフィケーションにはインタラクティブなエレメントを作る標準的な方法が作りました。これはインラインリプライというエレメントなんです。あるいは
look and feel、 ノーティフィケーション look and feel を Nougat ではカスタマイズすることができます。またユーザーは receive notification が直接を直接インラインでセッティングメニューに入らなくてコンフィギュアできます。でここでもオペレーティングシステムに対して直接 notification を Google アップでは見たくないと、あのサイレントでバックグラウンドでサイレントにしてほしいと、ブロックしたくはないけれどもポップアップはやめてくれというふうにコンフィギュアできます。それからエクステンディッドドーズモード、あのアンドロあのヌガトでドーズモードエクステンションしました。ドーズモードというのはアンドロイドマーシュマローで発表したフィーチャーなんです。でデバイスが動いていない、そしてディスプレイがオフであると、例えばテーブルの上に置かれたままだということを検知するとオペレーティングシステムのコールバックをアプリケーションあのトリガーする能力を低速化して特別なローパワーモードに入れるということができたんです。でここから学習して Android Nougat は DOS モードをさらに拡張します。つまりそういったあの省力あるいは省電力フィーチャーの一部サブセットが、例えばデバイスが動いてはいるけれどディスプレイがオフであるというようなユーザーのポケットに入っているような状態でもこれがオンになると、そうするとやはりバッテリーの継続時間にかなり大きなインパクトがあると思います。また Android Nougat ではスポートフォーバルカンも発表しました。バルカンというのは標準業界標準の次世代のローラブルのグラフィック CDI で非常に美しい経験エクスペリエンスを提供します。これがまさに OpenGL ES の次のステップと言えると思います。それ以外にも Android Nougat にはいろいろなものがあります。で今日、まあ、その詳細を語るような発表もいろいろとあると思うんですが、まあ、しゃべりたいことでたくさんあるんですけども、新しい JIT コンパイラーがアンドロイドに入りました。これは大きなことで、今まではプリコンパイルしてたんですけども、 JIT でしたらオンデマンドでハイブリッドモードでアドバンスコンパイラーで利用できますということは、シームレスなソフトウェアアップデートができるということで、今までのように待ってるダイアログがオペレーティングシステムをコンパイレーションを行っている間に持たなくてもいいわけですね。それから Android に対しては例えば Lambda などもアクセスできるようになっています。またもう一つ、Android.com のようなウェブサイトがあります。こうした新しいフィーチャーの詳細が書かれています。 Android Nougat についてです。そしてまた過去のセッション、マシュマロですとか他のリリースについても、前のリリースについても記述があります。 Android Studio の話をしたいと思います。 Android Studio 2.1 ですけれども、今年初頭に発表されました。そしてエミュレーターは3倍加速しているんですね。まあ、今までシミュレーターが遅いということになりますと、なかなか使い勝手が悪かったと思うんですけれども、インスタントランという機能があります。ディプロイメントを変えていくわけです。アプリケーションに変更した内容、アプリケーションの中で変えたものというのをリスタートなしに展開をしていくことができるんです。これをより早いエミュレーターとそれからインスタントランを組み合わせることによって10倍ものユーザーエクスペリエンスの向上、Android Studio を使って開発をしていくについて、以前のツールよりも10倍も開発機能が上がっているわけです。で、Android Studio 2.2 というのを、もうプリリリースが出ました、プレビューが出ました。4.0.5 のプレリビューが出ています。そして Android Studio 2.2 ですけれども、これはもっと加速化しているんです。そしてテストレコーディング、エスプレッソとともに導入されました。したがってアプリケーションとインタラクションをするとき、何をやったかレコードしていくことができます。そしてそれに対して自動化されたテストを実行していくことができます。非常にクールですよね。そしてまた新しいレイアウトデザイナーも導入しています。こういった項目皆さん使ってみたいのではないでしょうか。でここでどんなことが起こるのかビデオをご覧に入れたいと思います。このツールは制限をコントロールしていきます。コンポーネント、ユーザーインターフェースの中で特定の分野の制限があるわけです。そしてツールとしてこのコンストレイントを定義していきます。そうするとライブにこれらのレイアウトデフィニションが見えるかレンダリングされるかというのをチェックすることができます。そしてライブプレビューのパラメータを変更することによってさまざまなレイアウトを変えて見ていくことができるわけなんです。Android でレイアウトをハンドコードで入れてきましたよね。長年それをやってきたわけです。で、
これを皆さんの生産性を上げるためにツールを導入する必要があるというふうに考えてこのようなものを作りました。非常に多くのフィーチャーが Google プレイの中でも出てきます。で、まあ、いくつか私のお気に入りをご紹介したいと思います。そしてより詳細な内容を説明するセッションがこの後に続きます。一つはまずはベータプログラムの強化です。 60%トップ1000のプレイアップスのものはベータフィーチャーを使っています。そしてユーザーのフィードバックを得ることができるわけです。よりこれが簡単になりました。ユーザーはベータプログラムに簡単にオプトインすることができます。迅速に Google Play Store でインラインでこれができるわけです。そしてまた新しいフィーチャーも加えました。ユーザーがベータについてのフィードバックをプレイ経由で返せるようにしたんです。もう一つ私が非常にエキサイティングに思っているのは Google Pay にインテリジェンスが加わったことでユーザーはなぜこのようなレーティングを出しているのかということが分かるということです。いろいろなレーティングが出てきます。いろいろレビューも出てきます。そして解析ツールを作ってどうやってこのグループの中の同僚とこれを共有していくことができるかというのを考えてみました。非常に迅速にインサイトを得ることができるわけですね。そしてより高いレーティングにするにはどうしたらいいかというのを相談することができます。これが Google Play の中のアナリティクスです。でこれについてはまた後ほどより詳しいセッションがあります。デイドリームがもう一つ、VR のサポートが加わりました。新しいフィーチャー、Android のフィーチャーです。これは本当にエキサイティングに思っています。Google カードボード、まあ、数年前に発表したわけなんですけれども、Google カードボードというのは非常に素晴らしい例だったと思います。我々の VR に関する哲学を表していると思います。というのは、本当に広範囲にわたってメインストリームの VR のインタラクションを起こすことができるということです。Googleカードボードエクスペディションというプログラムがあります。学校で教育カリキュラムの中で VR を使っていただくというものです。休日に、ま、休暇の間私家族のためにカードボードを買ったんですね。そしていろいろな世界中の場所をこの VR で訪れることができます。そしてカードボードビューアーで本当に我々私たちにとって意味のある場所に行くことができるわけなんです。でこれは今このカードボードの VR を多くの人が使っています。デイドリームというのはより高品質な VR のエクスペリエンスを提供しようというものです。これも大量の人にもたらす経験ということになります。ハンドセットのメーカーは Android のハンドセットが非常に高いフレームレートをデリバリーすることができ、そして非常にハイクオリティな VR のエクスペリエンスを提供できなければいけない、これを助けるためのものとなっています。それからまた VR のヘッドセット、これは多くのメーカーが作ることができるわけですけれども、このエコシステムに参加していただくことができます。そしてまたコントローラーのスペックも提供いたします。コントローラーについても少し話したいと思います。コントローラーというのはこのオブジェクトにポイントして VR の中で VR のスペースの中でこれが何かということを認識することができます。そしていくつかのボタンをプログラムすることができるんですけれども、これは非常にイマーシブなコネクションをユーザーと、それから、まあ、VR の世界を探索していくユーザーと、それから VR の世界の間のコネクションを作っていく上で非常に有用だと思います。そして、まあこのような多くのメーカーがすでに今後数ヶ月のうちにデイドリームのハードウェアを出していくというふうにコミットしています。そしてこの開発者にとってもユーザーがこういったものを発見し、そして皆さんがデイドリームで作ったエクスペリエンスを購入することができるようにするという上で非常にお役に立つと思います。でそしてもう一つ Android 関係で IO で発表したのがインスタントアップスになります。インスタントアップスというのはユーザーが Android アプリを立ち上げて、その際に何もインストールしなくていいんですね。リンクさえ共有すれば、そのリンクの中でアプリがオンデマンドでインストールされるようになるんです。で
リンクをタップして、そうするとアプリがダウンロードされます。そしてもうアプリの中に入っているという状態になるわけです。これは非常にパワフルだと思います。現在のところこのインストールをするというプロセスはかなり時間がかかります。でそうするとユーザー、一部のユーザーはこれわざわざやらないということになります。でかなり大きなアプリを作るこのインスタントアップスというのは違う方法を取ることができるわけです。バイトサイズのモジュールでこの各小さなモジュールがストリーミングで入ってくるということになりますので、いっぺんに大きいものをインストールする必要はないわけですね。でまだは実験中です。で非常に少人数の開発者と今連携をしてパイロットを行っています。そしてテクノロジーの調整を行っています。これをもっと大きな規模でテストする時が来ましたらまた発表させていただきます。しかしこれは非常に新しいやり方で、 Android ユーザーがアプリにとてもその摩擦を感じない形でアクセスしていただくための方法を提供すると思います。 Android Wear 2.0 も IO で発表されました。一連のフィーチャーが発表されています。より詳細にこの説明がありますけれども、まずはスタンダーアローンのウォッチでスタンダードのプロセスがあります。電話機にテザリングしていく必要がないわけです。スケッチングのためのインプット、キャラクターインプットを使っていくことができます。そしてナビゲーションもリバイズされました。一部のユーザーにはシングルのバーティクルモードとそれからホライゾンタルモードがあったので少し複雑だったかと思います。で以上が Android の説明になります。そして Google I.O. ではビルディングフォービリオンズという発表もいたしました。ウェブプラットフォームの力によって Android と Google Play ではユーザーはどこでも皆さんのアプリを入手することができ、また皆さんのウェブサイトに行くことができます。しかし皆さんのユーザーエクスペリエンスをどのように作り出していくか、そして常にコネクトされた中で文化的に正しくて、そしてパーソナルに正しいものにどうやってつなげていくか、例えば地下のに入った時などどうするのか、あるいは非常に多くの言語を扱わなければいけないという問題、そしてまたスマートフォンの能力もそれぞれ様々に違うわけですね。そしてバッテリーの状況も極端に違う時があります。皆さんのアプリを開発する時、そして世界中のいろいろなところで違うコンテンツを作っていかなければいけないという時、どうしたらいいのかということも考えてきました。 Firebase というのはクラウドでホスティングされた NoSQL のプラットフォームになります。複数のクライアントに対応します。非常にクールな製品で1年半前に買収いたしました。バックエンドザサービスです。でこの1年半の間に我々の開発者コミュニティの友人たちと連携をして、もっと使い勝手のいいもの、そして便利なものにするにはどうしたらいいかということを考えました。多くのパートナーと組んでいったんです。どのような新しいフィーチャーを加えれば最も使いやすい便利なものになるか考えたんです。そして IO で新しい Firebase を発表いたしました。これは一連の15ほどの違うツールを集めたものになります。これによって皆さんのお仕事はとても簡単になると思います。私の後ローレンスがこれについて詳細をお話しいたしますが、私の方から簡単にまとめをお話ししたいと思います。新しいアナリティクスのパッケージを中心に15のツールが並んでいます。そしてアナリティクスは Google アナリティクスをベースにゼロから作っていました。アプリ用に作っていたものです。クロスネットワークアトリビューションもサポートしています。これは非常に簡単にユーザーどこから入ってきているのか、そしてどのようなユーザー獲得キャンペーンが最も効果があったかということをすぐに分かるんですね。そしてまたあらゆる Firebase のテクノロジーのインテグレーションのハブになっていきます。そして最も重要なのは完全に無償で、そして無制限に使えるということです。これによって開発者はさまざまなユースケースにこれを使っていくことができると思います。ユーザーが成功するために
まずはユーザーがアプリをどのように使っているかを知らなければいけません。そしてこのような無制限の膨大なリソースにアクセスすることができて、初めてこのような工夫を重ねていくことができるわけですね。でそれに基づいて皆さんのアプリを改善していくことができます。でちょっとこういったことがどう結びついていくのかお見せしたいと思います。まずはクラッシュリポーティングですけれども、クラッシュが起こるとアプリにどのような影響があるかということを表していきます。そしてアナリティクスはアプリのパフォーマンスに対する影響が見られます。そして Firebase Notification ではノーティフィケーションをクラッシュが治った時に送っていくことができます。これはウェブベースのコンソールで全くコーディングをする必要はありません。一つの例としては、これらのツールが本当にうまく動く例というのはこのような時ですね。そして NPR というパートナーと組んでいるものなんですけれども、ダイナミックリンク、 Firebase のダイナミックリンクを作りました。今までそのアプリに行き着くためにはこんなに複雑なステップを踏まなければいけなかったんですけれども、非常に4つのシンプルなステップに絞り込まれました。これが Firebase によって可能になりました。でこのあとすぐに説明がありますので聞いていただきたいと思います。Firebase と Google Cloud というプラットフォームは深く統合化しています。 Google Cloud の製品、例えばバーチャルマシン、 Google App Engine、あるいはコンテナエンジンなど全部と Firebase のストレージと統合することもできます。またストレージは Google Cloud ストレージとも連携しています。これはいいことですね。というのは基本的に同じ製品ですからインターオペレーションできる。そして Firebase Analytics というのはビッグクエリと統合化できるということは、独自のアービトラリーなクエリをデータにかけることができるということになるんです。以上が Firebase でした。では最後に Google アシスタントをご紹介します。 IO ではこれはかなり見出しを飾りました。私どもの将来のビジョンとして、皆さんがどうやってでデバイスとそして Google とインタラクションするかというビジョンを示したんです。でアシスタントを Google ホームでという新しいデバイスにサーフェスすると約束しました。皆さんにリッスンしていろいろな生活の中のサービスと統合化します。それから私どもの新しいアローというチャットプログラムとも統合化することになります。でこのシステムアシスタントのビジョンについてはとてもエキサイトしています。非常にインテリジェントなコンピューターのエクスペリエンスで、皆様方のニーズを事前に察知して、そして生活をそれだけ楽にしてくれます。これはとっても大きな意味を持つことになると我々は確信しています。でこのジャーニーは一緒に、つまり我々とデベロッパーが一緒に共に歩くものです。デベロッパープログラム、特にアシスタントについてはまだ発表してませんけれども、準備ができたらすぐに発表したいと思います。我々としてはデベロッパーエクスペリエンスが正しいものであることがとても重要です。ですから時間をかけて素晴らしいストーリーをまず作っていきたいと考えております。ということで結論になりますけれども、一番冒頭で申し上げたことをもう一回繰り返し申し上げます。私どもは将来について非常に楽観視しています。我々はこのテクノロジーの今までのもたらしてくれたいろいろなメリットについてとてもとてもワクワクしています。そして皆様方デベロッパーの方々とパートナーシップが組めるこのチャンスを本当に嬉しく持っています。皆様方が成功するというのが我々の狙いでもあります。ですから今日、ぜひ我々にフィードバックをください。どうやったら私どもがもっと皆様に良いサービスを提供できるか、そしてどうやったら手に手を携えて我々の潜在能力を発揮して、そして世界をさらにいいものへと変えていくことができるか、ぜひ我々にもいろいろなアドバイスをいただきたいと思っております。ありがとうございました。